ここで少しだけ説明。沼津からのホームライナー浜松3号は沼津駅18時32分発。この列車は終着浜松駅から料金無料の普通列車豊橋行きに分け、結果的に豊橋まで座ったままで行ける、いわば乗り得列車である。それに沼津駅で乗り継げる普通列車は熱海駅18時11分発の列車がリミットとなる。はやぶさ20号の大宮到着時刻15時38分から在来線に乗り換え、熱海駅に向かってもホームライナーの沼津駅発車時刻18時32分には間に合わない。しかし、東京駅16時56分発の東海道新幹線こだま675号に乗車すれば熱海駅に17時45分に到着。続いて熱海駅を17時52分発の普通列車に乗り継げば沼津駅に18時11分着。結果的に沼津駅でホームライナーに乗り継ぐことができるのだ。この作戦をウプ主は今から実行することとなった。